We're really gonna go through this again? まずは犯人が犯行前に行ったいくつかの工作から振り返っていくぞ。Apparently so. 一つ目は連絡エレベーターの破壊だ。これによってストロベリーハウス側の狛江田たちとマスカットハウス側の俺たちは分断されてしまったんだ。次に犯人は2台だけをおびき寄せるためドッキリハウス内のすべての時計を2時間遅らせた。さらに犯人は自分のアリバイを確保するためストロベリーハウスのラウンジで掛け時計のアラームを午前5時30分に設定しておいたんだ。それらの事前準備を終えた犯人は必要な道具を手にストロベリータワーへと向かった。犯人はファイナルデッドルームをクリアすると入れるオクタゴンからそれらの道具を調達していた。つまり犯人はドッキリハウスの秘密にもいち早く気づいていたんだ。ストロベリーハウスとマスカットハウスが実は同じ建物という秘密にな。一方事件の朝に体内時計で目を覚ました2台はある目的のためにマスカットタワーへと向かった。その時の2台の姿はたまたまラウンジに出てきたクズリュウに目撃されている。クズリュウの証言によるとそれは午前5時ぐらいのことだったらしいけど、その時俺たちの時間認識はすでに犯人によって狂わされてしまってたはずだから、実際にクズリュウが2台を目撃した時間は本当は午前7時だったんだ。午前7時といえばモノクマ太極拳だ。2台の目的はそのイベントに参加することだったんだよ。だけど連絡エレベーターを壊されていたせいで2台はマスカットタワーに行けなくなってしまった。そこで2台は一旦ストロベリータワーに行ってみることにしたんだ。だけどそこには2台を待ち受けていた犯人がいたんだ。その犯人は飼っていたハムスターを操ることで2台の首の後ろにあるお休みスイッチを押し、そして2台はスリープモードにされ行動不能に陥ってしまったんだ。そこから犯人は極上の凶器を使うための準備に取り掛かっていった。まず2台の胸のアラームタイマーを操作し午前7時30分に2台が目覚めるようにした後、鉄製のワイヤーで2台を縛ってその先端を輪っかにしてドアノブに引っ掛けた。そしてストロベリータワーから出た犯人はすぐにイチゴ回廊の扉のスイッチを破壊した。俺たちをストロベリータワーに入れなくすることで2台を殺害するのに利用する建物の構造の秘密を悟られないようにしたんだ。そしてオクタゴンの抜け道を使ってマスカットハウスへと移動した犯人は武道回廊へと向かいタワーの扉を開けるためのスイッチを押した。するとエレベーターのようになっているタワーの床は下降を始め、内部に残された2台の体はワイヤーで宙吊りになってしまった。タワーの中に入って仕掛けがうまくいっていることを確認した犯人は床に凶器に見せかけるためのハンマーを置き、マスカットタワーの奥の扉にチェーンを巻きつけた。イチゴ回廊からはタワーに入れないと誤認させ、みんなをストロベリータワーから遠ざけるための工作だ。こうして全ての仕掛けを終えた犯人は
再び抜け道を通って自分の客室に戻ろうとした。2台が墜落死した時のアリバイを作るためだ。でもそこで予想外の出来事が起きた。2台を目撃したクズ竜がまだラウンジに残ってたんだ。そのせいで犯人は客室に戻れなくなり、そのままその瞬間は訪れてしまった。5時30分、実際には7時30分にセットされたラウンジの掛け時計のアラームが鳴り響き、犯人は最悪のケースを逃れるため仕方なくクズ竜たちの前に姿を現す羽目になったんだ。そしてその掛け時計のアラームが鳴った時間は同時に2台が目覚める時間でもあった。逆さづり状態で意識を取り戻した2台は思わず体を大きく動かしてしまったんだろう。そのせいでドアノブからワイヤーの輪っかが外れるだけの予定だったのが、予想以上に激しい負荷がかかったせいでドアノブごと壊れてしまったんだ。そしてストロベリータワーの高さ、つまり4階から1階に向かって落下していった2台は柱に激突し、その衝撃で頭部が破壊され死んでしまったんだ。そこで2台が落ちた衝撃音はドッキリハウス中に響き渡った。ただこの時点で犯人の計画は崩れかけていたんだ。壊れたドアノブとクズ竜の存在のせいでな。つまりこの事件の犯人は豪華な客室にいたなら掛け時計のアラームが聞こえなかったはずの人物、そしてラウンジにクズ竜がいたことで自分の客室に戻れなかった人物。それは田中ガンダム、お前以外には考えられないんだよ。見事だ。見事だったぞ。人間風情がなかなかやるではないか。 I guess round of applause for us. Yay. もうやめろよ。妙な言い回しであぐらかすのはもうじゃねえと。俺がおめえをぶっ殺しちまう。信じられません。こんなの信じられません。あなたのような人が二代さんを殺してしまったなんて、そんなの私には信じられません。許せぬか、悔しいか、ならば終わらせてみせよ。この田中ガンダムに不浄なる一票を与えてみせよ。愛しき恩敵どもよ、さあ投票タイムを始めるぞ。And another class trial is in the books. See how well we did on this. Didn't you do bad, actually? Got an A. Good job. なんだか盛り上がりに欠けるリアクションではありますが、ではお前らはお手元のスイッチを押して投票してください。投票の結果、黒となるのは誰か。その答えは正解なのか、不正解。ピューイチョン。うんうん。やば。大事なとこで噛んでしまった。I don't think I realized you even had a tongue. Class Trial 4 is officially over. Yahoo!
Congratulations. さて。まったく。流れよ、我が涙。とくと聞くがいい。悲しいな。よかろう。くっそ。これも因果律の定めか。てめえ。物語を作ろう。Or do you think he'd lose? そんな…あえて言おう。え?見えるぞ。まさか…わずかな殺気を感じ取るとは。さすがだな、二代。このヒリヒリと焼き付くような緊張感、マネージャーに専念して久しく忘れておったが、反応やはり心地いいわい。いいセリフだな。で、理由は何じゃ。わしを殺すことでこの状況を打破するつもりか。俺様は勇者も闇の王も、天を滑る神々でさえ裸足で逃げ出す狂気の魔術師、田中ガンダムだぞ。理由などにすがりはしない。ただ貴様の存在が目障りだから殺すだけだ。あくまでも悪に徹するか。見事だ、その心意気に応え、全力で貴様を返り討ちにしてやろう。手加減はせぬ。お前さんも卑怯な手も姑息な手も問答無用じゃ。二代猫丸、貴様の血を我が波動の礎にしてくれよ。そんな、あえて言おう。軟弱者が